ッグの中身を見せていただきたくて。かわいい。バッグの中身。入ってます。開くとこのぐらいのサイズ感なんですけど、ここでキュッとしていただけるのですごい持ちやすいのと、紐が結構長めに作ってるので、アウターとか着てても全然こう邪魔にならない感じで持っていただけるもので、なんか本当に一泊旅行とか行けるぐらいなんかたくさん入ります。ちょうど今日店舗にサンプルを持って行ってたので、服も入ってるんですけど、サイドポケットもついてるので、直接ちっちゃいものとかをここに入れることもできるので、すごい便利なバッグになってます。フェイクレザーの素材なので、生地側もしっかりしてて、結構こだわりポイントはこのちょっとツヤがあるのが、これなんかドベルティにするにはなんかもったいない。そうですね、結構試行錯誤して何回もすごいやり直したアイテムなので、結構思い入れがあります。昔のアメリのカバーなんですけど、これも結構お気に入りでずっと使ってて、この三角の形がすごく好きなんでこれを使ってます。こっちはあまり何も入らないんですけど、ちょっと私あんまり中身そんな綺麗なものを持ってなくて、まあちょっと出していくと、まずイヤホン、ボーズのイヤホン使ってて、あとハンドクリームとお財布、香水とティッシュと私すんごい花粉症で、お薬と目薬を常備、常にティッシュとここは持ってて、あとまあリップ系ですね。これは普通の何ですか、保湿のリップと、セルヴォーグのこのちょっとブラウン系のリップと、最近ツヤ系の唇ハマってるんで、ちょっとラメの入った透明のリップを上に塗ってます。で、あと CBD を、たまに吸うので持っていて、ぐらいですかね。はい、あんまり面白くないのかもしれないですけど、変な感じです。で、このハンドクリームもすごいいい匂いで、結構気に入ってるんですけど、このフレグランスはなんか自分で作れる香水で、結構これも気に入ってて、私は結構ウッド系が好きなんで、ウッド系の匂いにしました。香水の名前も決めれるんですよ、自分で。なんて名前にしたんですか？アローンタイム、自分の時間みたいな感じですかね。多分そんな感じでやった気がします。で、財布はビタを使ってます。お財布とか選ぶポイントって何ですか？サイズ感。私ちっちゃいバッグが多いので、基本はもう一番小さいサイズのお財布を持ちます。このお財布もちょっともう6年ぐらい使ってるぐらい、めっちゃ長持ちです。そう、めちゃくちゃずっと使ってるんで、結構ボロボロなんですけど、これが結構サイズ感が一番ちっちゃくてすごいお気に入りで使ってます。このバッグも本革で、形が本当になんか被らないっていうのがポイントで使ってるのと、この持ち手もすごいお気に入りで、ちょっとクシュクシュってなってる感じも、ハンドでも持てるんですけど、これ肩掛けもこういう風にできるので、このなんか紐の長さもすごい好きで、結構紐長すぎるとこのハンドにした時すごい悩むんですけど、これは全然大丈夫だなと思って使
ってます。この辺に鍵つけたりとか、最近ジャラジャラつけるの結構ハマってるんで、キーホルダーつけたりとか、意外とそこ広いんで、まあ、今みたいな感じこのぐらいの最低限の量だったら入るかなって感じです。以上で私のバッグの中身でした。あまり面白くなくてすいませんバッグの中身です。バッグの中身大丈夫かな、見せれるかな、はい、紹介できる、紹介していきます。ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。今日突撃バッグの中身ということで、はい、本当に突撃ですじゃあ早速バッグから紹介していただいてもいいですか。はい、こちらはもうすごくすごく大人気、お問い合わせがすごく多数いただいておりますミリタリーバッグになります。ショルダー部分がフリルにも変えることができるアイテムなんですけど、私は今日 のコーディネート的にはフリルがない方がちょっとコーディネートがまとまったので、シンプルな方をつけております。ポケットの数がもう外から見てもう何個だ、 1,2,3,4,5,6,7 なんか止まって、すごくもう充実したバッグなので、ぜひバッグの紹介もしていきたいと思います。外側のポケットから紹介していきます。この大きいポケットですね、メインの大きいポケットにはスマホを入れてます。 iPhone 入れてます。すごいジャストサイズなんですよね。でこう止めることもできるので、私は12 Pro なんですけれども、しっかりと止まります。このファスナーの部分が何か入れてたか、はい、これですね、リップ、ハンド、ヘアにも使えるオーバームを使ってます。年末にゆきさんからプレゼントしていただきましたゆきさんありがとうございます。このバッグなんですけど、裏地がすごくポイントで、ブラックはカーキの裏地になっていて、そこもすごく可愛いなポイントです。 L とかじゃなくて、ラウンドジップになっているのもすごく嬉しいポイントで、物の出し入れがすごいしやすいのがポイントです。小さいポケットあると嬉しいですけど、なんかこう取り出しづらいのが難点ですもんね、うんうん、そうなんですよね。なんかこうやって取るってなるとカサカサになってしまったりするんですけど、このラウンドジップがすごくお気に入りです。で、あとここには目が乾くので、こちらの目薬入れてます。今日朝来る時にはここに鍵をつけてました。で、イソップのハンドジェル入れてます。リフレッシュしたい時とか、あとはちょっと除菌効果もあるので、外でご飯食べる時とかに使ってます。もともとフィルムカメラを持っていたんですけど、最近フィルムがまたどんどん値上がりをしているので、デジカメに変えました。最近買ったキヤノンのカメラです。結構それでスナップ撮ったり、あ、そうですね、はい、スナップの時にも入れてますし、なんか毎日持って風景とかでも、あ、すごい綺麗だなって思った風景はこのカメラで収めるようにしたりしてます。こちらはちっちゃめのポケットになっていて、ここにこのカメラの SD カードを挿して iPhone につなげるとデータがすぐ移行できるので、その SD カード入れるのも入ってます。ちっちゃいタイプが2個、こっちだとなんか大きいタイプがボンとあったりして、なんかそれぞれそのポケットの大きさが違うからこそ、なんかそこに合う荷物をどんどん入れていっちゃうあとファスナーのここ、もう持ち手すごい細かいポイントなんですけど、ここがちょっとロングなのもすごく私的にはもう開けやすい、閉めやすいすごく嬉しいポイントです。で、この間口がすごく広いのもポイントで、物の出し入れがすごくしやすいのと、先ほどのポケットの裏地と同様、内側もカーキの色味になっています。まずはメイクポーチ、はい、ブルーノ・マーズのライブに行った時に特典でついてきました結構いろんな人行かれてましたよね。もうある意味は本当にみんな行ってて、話がもうその次の日にみんなでキャンキャンして盛り上がりました。とあとはハンカチと常備薬とか入れてるポーチ、ちっちゃめのポーチ、あとは
あのメガネですね、急にスナップを取ったりもするので、その時のコーディネートに合うようにあのメガネだったりサングラスだったりを持ち歩くことが多いです。はい、ルーペのお財布です。飯、私すごい宇宙柄とかあの宇宙系が好きなんですけど、もうこれは一目惚れで買いました。お家にもすごい宇宙グッズが集まった。そうなんですね。はい、であとはお家の鍵、これも最近買ったんですけど、腰につけることができるキーチャーム、キーリングになっているんですけど、まあ、今日ベルトループがついてない洋服だったので、この部分つけてました。こんな感じで以上かな。はい、こういう感じです。はい、だいぶ入りますね。はい、ね、すごい入りますよね。いつもちっちゃいバッグとあのトートバッグとかであの出勤することが多かったんですけど、これだと一つでまとまってしまうのですごくもう嬉しいです。ナイロン素材っていうバッグがすごく嬉しくって、やっぱりこれでレザーだったりするとちょっと重さが出てしまうと思うんですけど、こんなにポケットもついて金具もついてすごく軽い。防水スプレーとかを 20-30cm ぐらい離してパーッとかけているんですけど、雨の日でもそうすると持てるので、あのこうデイリー使い、毎日のとりあえずこれっていうバッグには使える、コーディネートどんなものにも合わせやすくておすすめです。それぞれのアイテムについても聞いてもいいですか？アイテムについて、はい、夏はサングラスを持ち歩くことも多いんですけど、冬はメガネを持ち歩いてます。でセリーヌの、はい、メガネ。このバームなんですけど、このオーバーム、リップ、ハンド、ヘア用のクリームで、最初のうちはちょっと爪の跡をつけるのが嫌なんで、こうやって使ってるんですよ。いや、私もそうやって使ってます。で、なんかちょっとなくなってきたなって思ったら、こう爪でグーッとやったりするんですけど、最初はちょっと綺麗なうちは綺麗に使いたくて、長時間のデスクの時とかはリフレッシュも兼ねて、はぁーっていう。リフレッシュっていう風にして使ってます。続いてはこのカメラですね。はい、私は普段フィルムカメラがすごく多かったんですけど、フィルムの値段が上がったのと、あとは現像する価格もちょっとずつ上がってきていて、やっぱりちょっとコスパを考えてこのデジカメを買いました。はい、最近ほんと1ヶ月ぐらい前に買ってすごくあの重宝しています。この中のデータをすぐにスマホに移行するためにこの SD カードをつなげてデータ移行に使ってるものになります。あの NASA のロゴがすごく可愛くって、私はすごく宇宙柄が好きなので、あのもうちょっと宇宙シリーズを見るとどうしてもあの欲しいなっていうふうに思っちゃうんですけど、でカードケースってなかなか宇宙柄でなかったので、もう一目惚れで買いました。でこれはあの名刺入れとして使っています。部屋とかにもなんかスマホ置きとか、あと今磁石で宇宙を作ってるんですけど磁石でもうこういう円球 の地球とか土星とか金星とかがあのガチャガチャができるものがあるんですけど、なんか結構それを集めるのが趣味で、たまたま会ったりすると1回だけ引くっていうルールにして、あの徐々に増えていって、はい、います。とにかく宇宙がすごく多いです。お財布はロレメのお財布です。これはもう色はすごい悩んで、黒にするかカーキにするかで悩んだんですけど、カーキにしました。っていうのもちょっとこう開けた時のすごい明るいカラーが、まあ、あのすごく綺麗だなと思って、で私実は年末にお財布をなくしちゃったんですお財布をなくしてしまったので、まあ、ちょっと新年あのちょうどあの吉日だったり、なんか新しいことを始めるのにいいっていう風に聞いたので、ちょうどね、はい、お財布を買いました気に入ってます。これはすごいお気に入り あのストアで買いました。可愛、はい、こういう感じでベルトループにつけれるときはつけてます。でもちょっとチャラチャラすごい音がするので、ここにつけたりとかポケットの中に入れてることも多いです。はい、以上、こちらが私のバッグの中身です。